ズールが少し見ない間に進化してて賞賛が止まらないみんなの反応集。ではどうぞ。アズールさん闇落ち会から登場回数減ったと思ったらとてつもないことになっててびっくりした。正直ちょっと見直しました。アズールどうしたんだ。何の情報もないけどとりあえずなんか覚醒してクソ強くなったってこと。キリウテナとかと同じ状態。ネタバレになるから深くは言わないけどこの状態は少なくともキリやウテナとは同じじゃないってことだけ言っておくぜ。太陽の光を受けて神々しく輝いてるのさすがに格好良すぎるし、あまりにも魔法少女しすぎてないか。あんなズタボロに心も体もボコボコにやられたのに、それでもこうして一番最初に強くなって戻ってくるのさすがに主人公しすぎじゃないですかね。マジで太陽をバックにして光を浴びてる子のおそらくは服っぽい衣装も相まって天女にしか見えないんだけど。サルファがもう大丈夫やなって感じなの。すごくいいちゃんと訓練してきたんだな。今週あまりにも展開が充実してた。サルファが自分の武器について向き合えとかこのままじゃダメとか、それのおかげでこうしてアズールが帰ってこれたの感謝しかない。まさかまさかの展開だったけど、サルファのにやってしたこの安心してる顔を見て見てる私も安心しました。ありがとう。一番最初の進化はアズールさんだったか。しかも変身描写とかはいい感じにカットされてたからちゃんと登場するのは来週か再来週かな。一番最初に覚醒したのはレオパルトでは時点でベイゼかほぼ同時にアズールな気がするけどアニメデイなので無知な質問だったらすまん。実はこれベイゼに関しては覚醒でもなんでもなくただテンションが上がってそれが魔力に変換され見た目に変化が出たってだけなんだよな。少なくともこの展開がしっかり描かれたことでこの先の視聴者が待ち望んでいる展開がほぼ確定したのさすがに熱すぎません。2期がないから今期で出せるところは全部出し切ろうってことなのか、2期のための準備なのかどっちかわからないの怖すぎる。少なくとも2期があるかどうかは置いといてこれだけ売れたから何かしらの続報はあると思っていいと思うけどな。先週の訓練が実を結んでると思ったらなんか感慨深いものがあるな。ちゃんと強くなって帰ってきたの偉い。煩悩を消すための滝用なのになぜか煩悩が出てしまうほど落ちきっていたのにここまで強くなって帰ってくるなんて滝用懐かしすぎる。そういえばそんなのあったな。やっぱ無茶苦茶だわアズール。ロコルベとコリスを逃がしてあげる魔法少女もめちゃくちゃ格好良かったけどアズールの顔つきが変わっててびっくり。男子ミッカーはザラバみたいなやつあるけどこれって女子も一緒なんだな。顔つきが全然違うぜ。めちゃくちゃ格好いいのは間違いない。それに加えて自信というか頼りがいがすごく出てるのが最高すぎる。これってつまりもうアズールさんのあの感じは見れなくなったってことですか。それは少しというかかなり寂しい。アズールさんがドピオ卒業は悲しいな。あの子がいじめられてるのを見て酒を飲むのが最近の生きがいだから困る。大丈夫卒業もしないし強くなったけど根っこはそのままだから安心してください。私はマジアベイゼなんですって死ぬほど灰になってるベイゼさん怖すぎるけど好きすぎたな。星の数がバグってるけどこれは覚醒でもなんでもなくただテンションが上がってるだけと教えてもらって震えている。とんでもない。やっぱ持ってる素質もそうだけどベナさんの読み通りこの子のうちに秘めてるものはすごいんだな。エキコンを見てそのまま魔力あふれてトランスマジアしてしまったのと容量はこれ一緒ってことだよな。そういうことだと思う。ロード様を脳内で幼女化させてそれをお仕置きするっていうイメージが魔力を溢れさせたっていう。つまりウテナは聖域魔力ってことですか。アズールもそうだったけどこの子はどんだけ自分の欲求に忠実なんだよ。なんかみんな王道展開が熱すぎるって言ってたけどそもそもこの漫画が王道から外れたことはないんだよな。進行は王道、やってることは邪道とかいう本来なら成立しない要素を見事に掛け合わせた素晴らしい話だからね。ウテナがいちいち怖すぎるしなんかもうこの子がトラウマになりそうなんだけど。ロードさんかわいそうすぎる。ベイゼさんの怖さというか凄み？
がどんどん深くなっていってるのも相まってまさしく神回でした。というか作画がいいからこんだけゾッとする感じになると思うんだ。これは制作陣に感謝ですね。ロード様が子供になったのうてなの妄想の中ってのがヤバすぎる。存在しない記憶だろこれ。コリスの能力も領域展開だろって言われてたけど、今回のベイゼに関しては東堂うっけを感じるよな。自分の中で作り出した記憶の中で暴れ回るのとか、呪術の伝説の高田ちゃん登場シーン思い出すな。ロード様がベイゼにお仕置きされてる時だんだんおでこの星が減っていってるの、演出めちゃくちゃ細かかった。やっぱりそうだよな。ベイゼは興奮すると星の数が増えて、ロード様は尊厳を踏みにじられると星の数減るの、演出として細かすぎる。マジでアズールの時からウテナも進化しすぎてるし、この後の展開が死ぬほど楽しみだな。ベイゼが強いのはもちろんだけど、マジでここからが面白いから2期もやってほしいんだよな。いつか私を倒すのはって言ってるのが、自分はあくまで悪役だって自覚あるの本当に賢いと思うんだ。自分が悪役であることを理解して魔法少女に倒されることがあるかもしれないって覚悟持ってるのすごくかっこいい。ロードさんが出しためちゃくちゃ強そうな魔物みたいなやつを触れることで作り変えて自分の魔物にするのすごすぎる。ロード様からしたらウテナの能力は相性が死ぬほど悪いんだね。魔力の総合値をウテナが上回ったからできる系統か。最初かなり強いなと思ったけど、あくまでウテナの能力値底上げのかませだった。ロードさんかわいそう。君がさすが私の惚れた女だって言ってるのが、やっぱ類は友を呼ぶって言葉本当なんだなって。それこそロコルベはお互いがお互いで不器用な気持ちを持ってるし、君たちもどっちもクソヤバいし最高だよね。あんた本当にそれでいいのっていうロコのツッコミもおもろかったけど、キウイちゃんが幸せそうだからいいや。お仕置きマジで楽しみにしてたし、日傘さんの落ちっぷりは本当に目を見張るものがある。素晴らしい。意外と楽しみにしてる人がかなりの数いるんだなと思った。やっぱテンション上がるよな。1話の時もなんかお尻叩いてたし、ウテナは胸とか尻が好きなのかな。おっさんみてえな趣味してんなほんと。灰になってて、あの時よりも数段強くなってる状態で、さらには魔力でガッチガチに固めた手でお尻は叩くのは拷問すぎる。お仕置きって言ってるし、ウテナはこういうパターンに入ったら手は抜かないから、これが血で痛いんだろうな。ロード様のかわいそうで可愛い姿が見れて嬉しいです。ただ消されたっぽいから、この後の登場があるのかどうか。ウテナを敵に回すとこうなってしまうのを間接的にロコルベにも改めて認識させる高等テクニックだね。総帥になれる器を持ってるやつに最初から勝てるわけなかったんだ。なんか今週で急にベナさんが怖くなった。今まで何考えてるかはわかんなかったけど、急にストーリーに深みが出てきてビビったわ。シスタの登場のところも恐ろしかったけど、一体何を企んでるんだろう。敵なのか味方なのか気になる。自分の目的のためにウテナたちを利用してるのは間違いないけど、多分いいやつではあると思うんだけど、どうだろう。めちゃくちゃ激しいバトル中にうってなるのめちゃくちゃ笑った。そらそうだよな。結構なダメージ入ってるもんね。激しいバトル繰り広げてたのにいきなり吐血するのおもろすぎる。こんなポップな感じじゃないだろ。めちゃくちゃ可愛い感じでダバーって口から血が出てくるのめちゃくちゃ笑ったけど、こんなポップな感じにしていいのか。興奮してきたって言いながら真っ白になって散っていく気味、最高におもろくて好き。明日の上かよ。めちゃくちゃ笑ったわ。次回予告の演出じゃないのね。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、動画が面白かったと思う人は高評価、チャンネル登録、コメントをお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。